旧機最弱デッキリンクスだと大体最強龍です。さあ本日なんですが、デジタルバグというね、存在がバグと呼ばれているデッキをやっていきたいと思います。見てください、レアリティめっちゃ低いんですよこのデッキ。無課金の方もしくは微課金の方向けのデッキとなっておりまして、ですね、デジタルバグっていうね、このモンスターね、実はね、9期、まあ、遊戯王っていうのは木があるんですよ。1期、2期、3期みたいな感じで。9期って結構強いカード多いんですけども、9期最弱の枠を、トラミッドと、一緒に争っていたらしいんですよ。OCG では。こういうデッキ、意外とリンクスに来ると強いんですよ。意外と。で、デジタルバグの、効果、なんですけど、ちょっとすごい長いから、まあ、ざっくり説明するんだけど、守備表示、モンスター、相手のモンスターを守備表示に したり、効果無効にして守備表示にしたりして、で、守備表示のモンスターを破壊したり、バウンスしたり、デッキバウンスしたりするっていう。エクシーズモンスターの、効果から説明していきましょうね。まずデジタルバグ、スカラジエーター。こいつがすごく強い。素材を2個使うんですけれども、相手のモンスターの、効果を無効にしながら表示形式を変更できる、まあ、つまり守備表示にしながら効果を無効にできると。これがねすごく強い。でしかも簡単に出せますから結構で、5のやつは、1ターンに1度素材を1個取り除くと守備表示モンスターをデッキバウンスする。これが強いんですよ。3から、5になって、で5の効果でデッキバウンスするとかできるんで、これめっちゃ強いんですよ。で、1ターンに1度、フィールドの表示形式がモンスターの表示形式が変更されると墓地の、昆虫族を下に重ねれることができると。まあ、素材を増やせるってことですね。素材を増やすっていうことがね関係してきて、この5と7は自分のフィールドのランクが、自分よりも、1個か2個低い昆虫族のエクシーズモンスターの素材を2個使う と、重ねてインチキエクシーズできるっていう。要はこれを出したら、2つ素材を取り除いてこれを出せるってことなんですよ、簡単に言うとね。だから守備表示になってれば、相手のモンスターを3出せれば5にしてすぐデッキバウンスできるっていうことですね。で、7はじゃあどういう召喚条件を持ってるかっていうと、ランク5、6の、エクシーズモンスターの上に重ねる。まず要は5を出せれば、それが2個あれば、2個取り除いて7をすぐ出せるっていうことですね。で、エクシーズモンスターの、効果、こいつの効果は貫通するよっていう効果と、あとフリーチェーンで1ターンに1度相手フィールドの守備力が一番高いモンスターを破壊すると、これ結構強いんですよね。だから相手側に妨害ができるということです、こいつの側いれば。で、じゃあ家系モンスターは何するのかっていうと、もう説明するの結構多くてめんどくさいんだけどウェブソルダー、こいつは、攻撃表示のモンスターを守備表示にすることによって手札から根治族レベル3のモンスターを出せると。で、デジタルバグの課金モンスターって素材になるとなんか効果発動するんですよ。エクシーズモンスターが、例えばこいつだったら、相手フィールドの全ての守備表示モンスターが守備力が0になって守備表示になる。これすごい強いんだよね、この効果。これすごい強いの。だから守備にして相手守備にして3出してすぐ5出してデッキバウンスはできるんで、こいつはマジで強い。で、国運連鎖、こいつは、ダメして就労時まで攻撃する場合ね、アンティックギアになるよっていう効果で、こいつが、全ての守備表示モンスターに1回ずつ攻撃できるよっていう、なんかプルガトリオ的な効果をしていますと。で、こいつのこういう効果は、こいつはね、墓地から蘇生、レベル3も、昆虫族モンスターを。こいつ結構ね、1枚でも衝動できるんで、意外と強い。まあ、黄金騎士とかと組み合わせると、1枚衝動、2枚衝動か、にもなりますね。で、センチビットは攻撃表示になってるこのモンスターが守備表示になると、デッキからレベル3昆虫族を出せるという感じですね。なので、結構ね、1枚衝動カードはないんですよ、このデッキ。だから例えば、ウェブソルダーと、なんか、レベル3のモンスターとか、それからセンチビットと、アースクエイクとか、じゃないと、並びません、レベル3モンスターは。で、キーカードはこれですね、ミラーレディバグ。このモンスターは、自分のフィールドに表側表示モンスターが存在していて、自分の墓地に、モンスターが存在しなければ、手札から特殊召喚できますよ。で、特殊召喚に成功すると、レベルが、自分のフィールドのモンスターのレベルを合計した、レベルになりますよと。いうことで、まあだから3になれると、特殊召喚できる3の光属性の昆虫族ということで、まあ相性がいい。まあちょっと墓地にね、モンスターが落ちてると腐るんで、まあ2枚くらいでいいかなと思ってます。で、あとは、これがね、マスクチェンジです。簡単に言うと、ランクが、2つ高いか2つ低い昆虫族のエクシーズモンスター1体を、エクシーズモンスターの上に重ねるっていう効果を持ってるんですよ。で、速攻魔法なんで、だから3から5、5から7ができますんで、はい。マスクチェンジです、これは。で、
アヌビスの呪いがねめっちゃ強いんですよ。これ守備表示バウンスできたりとか、あとこいつ守備表示になるとデッキからなんか出してくれるんで、これ3積みしたいんですよね本当は。ちょっとないのでリンクスには1枚しかなんで、これ1枚になってますと。でこれも強い。これね、墓地から昆虫族レベル3のモンスターを2体特殊召喚できるっていう方が持ってるんですよ。だからこのカードで2体目のスカラジエータとか、コアページとか出していくっていう、まあそういうゲームになってますね。であとはバック除去にはがないときついんで、ディスティニードローにしてるんですけども、まあ、それを補助できる、コズミックサイクロンとか、まあ、あとはワンキルできる局所とかを入れてるっていう、感じですね。であとは、5に重ねることができる、ガイアドラグンも一応殺意高いんで出てます。はい、そんな感じで早速ですね、このスーパー無課金救済デッキのね実力を見せていきましょう。結構ね強いです。デュエル3体。さあお相手の方、闇遊戯 VS 闇遊戯きたー。さあこのスーパーデジタルバグワンキルを決めていきましょう。結構強いですね。そこそこ強いと思いますねこのモンスターね。デジタルバグっていう吸気最弱って言われてるんですよこの、まあ、カテゴリー、まあ、カテゴリーじゃないか、カテゴリーないからないんだけど、クロミットもそうだったけど、リンクスに来たら意外と強い。普通に意外と強い。さあなんか頑張ってあれだぞ、これあれだわ、アスカの出してくるわ。全然いい先行、まあ、ドラグって言えば先行でも、あでもね言うてね、スカラジエータいるとモンスター効果無効にできるんで意外といけますね。意外といけます。多分高校取られてもなんとかなると思う。結構モンスターの効果でモンスター効果、あ守備表示でいいんですか。そんなクソ雑魚展開、僕しあなた死にますけど。マスクチェンジあるんで、俺でウェブソルダーの効果手札からレベル3の昆虫族モンスターセンチビットを特殊召喚、そしてレベル3が2体、俺は2体のモンスターでオーバーレイネットワークを構築、エクシーズ召喚、現れのデジタルバグ、うんふんころかし、そして、スカラジエーダー、ま、間違えた、でゼロになって、そして俺は素材を2個使ってさらにエクシーズ召喚、デジタルバグコアページ、そしてコアページのモンスター豪華、オーバーレイユイトを1つ使い、相手の守備表示モンスターを手札に下ろす、あ、じゃあデッキに下ろす、強すぎ。さあ、バトルフェイズ、クリボールはあるんか、ないのか、ないの、甘えすぎでしょ、ゲボほど甘えてんじゃん。クリボール持ってこい、ユータロウ。遊戯王はドッジボールだぞ。クリボールぐらい持ってこい。対戦ありがとうございました。さあお相手の方、バランス、バランスに3人絶対正規士やん、キモいなもうね先行取られたら、ね、もうね勝てる気しないんだよね正規士。なんかどうしたら勝てる、なんかまくれないんだけど、なんか展開力もすげえ高いし、なんかさ、あいつはさ、でもセットか、セットは嬉しいわ、ありがとう。事故ってんのかな、あれなんだろう、なんかギネビアかなんかかな。まあでも一応センチビット、あでもアヌビスなんか召喚だね、こうだね。でこうしてで、こうしてで、これでエンドでいいんじゃない、殴る必要ないもんね。あれなんだろうな、でもバランスで事故ってるってことは多分あれギネビアかなんかじゃないの、知らないけど、それが正規しないのかな、バランス。まあでも多分テラナイトとかあったら普通に召喚してくるし、ウィッチクラフトとかもあるか、バランスって。え弱っ、マジ。アヌビスの呪い打っていくか、アヌビスの呪い打って、これ、ね、アヌビスの呪いマジで3詰めしたいんだよね。でセンチビット効果、守備表示になった場合デッキからなんかいい感じのモンスターを出してくれるんで、とりあえずウェブソルダーを特殊召喚してくれ。 OK でですね、ここは一回挨拶した方がいいか、挨拶してちょっと待ってね、蘇生できなくなって結構嫌なことあるか、でもだから大丈夫か、挨拶して刻印あるから、守備表示モンスター2体バウンスできますね。まずランク3いくでしょ、あれできるな、国軍ですから、いけるな。で、こうするでしょ、で、スカラジエータ出していく、はい、で、はい、効果はあんまり意味ない、で、インチキエクシーズしましょう、インチキエクシーズして、蝶々出して、
蝶々はこう何するかっていうと、素材を一つ使って相手の守備モンスターをなんとデッキにバウンスするっていう、これすごい強いよね。これさすが吸気って感じするんだよ。でこれ守備表示モンスターでプッて落として、で国運デンサー召喚、そして国運デンサー効果発動、自身を守備表示にしペッてやって、でさらにコアベージュの効果も発動。さあ素材をもう一回ペッてやって、でレベル3が2体来るぞユーマ。さあ何されてっか分かんねえだろうクジャクマイ何されてっか分かんねえだろう、今からてめえは死ぬんだよ。さあレベル3に重ねてさらにエクシーズ召喚、現れろコアペイージ。さあデジャブかな、デジャブかな、はい、お戻りください、お帰りなさい、ゲロ甘い展開してんじゃねえぞ、バトルフェイスだ、くたまりやがれ、うわっついよ。さあお相手の方、社長よろしくお願いします、デュエル3倍。社長どんなきゃヘビースターターって珍しいね。ああそういう系か、オッケー、マシンナッツギアフレーム召喚フォートレス、サーチ OK。開く。さあ、ニフセちょっと怖いが、ニフセちょっと怖いが、ミラーレディバーが強いぞ。これは、ウェブソルダー召喚。さあ、ウェブソルダーが召喚されて、さらに、ミラーレディバーの効果を発動。ジャキーン、そしてレベル3になるぜ。DNA 移植手術。なるほど。これは属性を一つ宣言して、フィールド上のせいかぎフィールド上の表側表示モンスターを忘れて宣言して属性になる。なるほど。闇属性になる。あれ？やばい、昆虫族光属性や、いや出せねえ、やばい、うざい、おいふざけんなよ、キモいだろそれは、おい属性変化するだけで出せねえのかこいつら、ふざけんな。まあ、こうか、やばい、ちょっと壁並べるしかねえ、そうやばいこと起きてる、マジでガチでやばいこと起きてない、これこれもしかしてあれ、あの機械族闇属性にしてデスペラード出すってことこれ謎のシナジーなんだけど、それ謎のシナジーすぎない、やばいこと起きてるんだけど、なんかマシンナーズギアフレームなんか闇属性にして強引にデス出すみたいな、やばいデッキと当たってる気がするわ。マシンナーズフォートレス OK、 いいよマシンナーズフォートレス OK、 でフォートレス出てくるからそろそろフォートレス捨てて、フォートレス捨てて、フォートレス抜きた、やばいこと起きてる、バトルフェイズやばいやばい俺の昆虫たちが全てやられてしまう、どうして、助けてお母さん、あーコスミックサイクロン来て、早くコスミックサイクロン来て、並べるしかないか、並べるしかない、でもさコスミックサイクロン来てももう遅くね、これこれだって俺展開逆ね、これ残り1枚で、あでも国運デンサーあるか、あでも無理か、コズミックサイクロンと国運デンサー2枚必要だから、おい待ってくれよ、ちょっとやめてよ、エクシーズさせて、せめてちょっとせめて1回エクシーズだけさせて、装備、あ何これ、やばいこと起きる、これ何これ、何これ、ツインバレル、ツインバレルやばい、助けて、いやー耐えたけど、耐えたけども 2500？ ディスティルドさせてくんねえかな、ワンちゃんディスティルドさせてくれ、なんかある、ディスティルドさせてくれたら、させてくれても何もないか、させてくれてもこれ何も起きないんじゃねえ、これしかもディスティルドのケアしてきてんじゃねえぞ、てめえディスティルドのケアしてきてんじゃねえぞハイパー遅延カード来た、ハイパー遅延カード、この世の終わりみたいなカード来た、さあハイパー遅延カードでお前のモンスターすべて守備表示になるぜ、いけアルビスの呪い発動、遅延行為すぎる、あまりにも遅延行為、クソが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 ふざけんなよ、なんでこんな縛ってんだよ、光属性昆虫族とかさ、せめてどっちかにしろや。